識して。でも今日は2本3本切らしてくれた。先が止まってるから。前足。前の方が止まってるから。はい。なんか難しいね。猫に首輪をつける。すごいどうしたの？できるかな。力技です。もうちょっと首。お、できた。あれ、おいしい。あれ、首にかかってない。あんましてない。ほら。あ、大丈夫。ほら、口輪になってるよ。ゆるいんだよ。口輪になってる。ゆるいから。抜けちゃうよ。引っ張ればいい。はい。オッケー。入りました。入った。お、チリンチリンする。チリンチリン慣れてもらわないとな。ちょっと自分の鈴かじってない？大丈夫。かじれない。慣れてね。なんだこれは。あー、でもちょっとなんか暴れてる口に入ってるわ。あ、口に入っちゃう。やっぱりダメだね。ダメだね。じゃあ取ってあげる。はい、取るから。取るよ。取るよ。取る。なあ。まだ。そしてくる。